次は弁天町です。地下鉄線はお乗り換えです。弁天町です。出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。次は大正です。地下鉄線は戻り換えです。大正です。一番左側です。ドアから手を離してお待ちください。
芦原橋です。まもなく芦原橋です。お出口は左側です。次は今宮です。JR 南町はお乗り換えです。お出口は左側です。降りの際はお足元にご注意ください。まもなく今宮です。次は新今宮です。大阪環状線鶴橋行商方面と南海線、地下鉄線、阪神線がお乗り換えです。この先電車が揺れますのでお足元にご注意ください。ありがとうございました。まもなく新今宮です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。